なるほど。電子レンジの鎮音にまつわる雑学参戦。皆さん、電子レンジを使う時のチンという音、実は意外な雑学があります。今日は電子レンジの鎮音にまつわる雑学参戦をご紹介します。まず一つ目は音の始まりです。昔のレンジはゼンマイ式タイマーでベルが鳴り、それがチンと聞こえたのが由来です。二つ目は国による違いで、日本はチン音が多いですが、海外では電子音やメロディが主流なのです。三つ目は安全の役割で、調理終了を知らせ加熱しすぎを防ぐ大切な機能なのです。以上、電子レンジの鎮音にまつわる雑学参戦でした。